とうございます。これから私たち小学生が旅行します。今日も安全に旅行できるよう私たちの見守りをお願いします。10月の本当は東第小学校です。これで放送を終わります。こちらは防災よしみです。地域の皆さん、いつも私たちの見守りありがとうございます。これから私たち小学生が下校します。今日も安全に下校できるよう私たちの見守りをお願いします。10月の担当は東第二小学校です。これで放送を終わります。